オラルン。ばあちゃん。ばあちゃん、思い詰めた顔してどうしたんだ。僕に言いたいことでも。当然よ。自分が何をしたか分かってる？君を叱りつける材料をたっぷり貯めてあるんだからね。ちょっと待ってなさい。どこから行ってやろうかしら。ごめん。逃げ道がないから謝るわけ？前回も前々回も大層逃げ足が早かったじゃない。あの時もちゃんと謝りはしたよ。普通の人なら一生やらないことを君は平気でやってのけた。指名手配されたかと思えば今度は遺跡でとんでもないことに巻き込まれるなんてね。今さら私に謝っても無駄。死にそうになった自分に謝りなさい。わかった、ごめん。ばあちゃん、弁明するつもりはない。全部僕のせいだ。気が済むまで叱ってくれ。今私が言ってることはすごく大事なことよ。真剣に受け止めなさい。真剣に聞いているし、反省もしている。でもたとえ自分の選択が間違っていて危険を冒すことになっても後悔はない。何かしらの力になりたいと本気で思っているんだ。別に自分の存在が特別だと思ったからじゃない。自分の力を最大限発揮したいだけだ。結局いろいろな問題が起きたことは事実だし、ばあちゃんの言う通り謝っても仕方がない。けど他に何を言ったらいいかもわからなくて。しかもイファには宝石まで届けてもらった。言葉だけじゃ到底足りないだろうけど、それでも言わせてほしい。ありがとう、ばあちゃん。どういたしまして。イファにもちゃんと礼を言ってよ。わかった。ま、そこに関してはあんまり気にしなくていいけどね。実は、あの袋には細工がしてあって、君の記憶をコピーできるようにしてあったの。全く気づかなかった。当たり前でしょ？伊達に歳を取ってるわけじゃないのよ。気づかれるわけない。それからもう一つ。今回の行動について、エンジン様と関係者が話し合った結果、ナタ人のルールを多く破ったことが確認できた。君はきちんとその責任を取らないといけないの。あ。でもまあ、結果的に君のやったことに全く意味がなかったわけじゃない。確固たる意志で自分の限界を乗り越え英雄にまでなったんだからね。よく頑張ったんじゃない？さすがシトラリの孫ってだけのことはある。ばあちゃん、本当にそう思ってるのか？それとも旅人とパイモンに言いくるめられたとか？はあ？もちろん私の本心よ。こんな状況で褒められるなんて。昔だったらとっくに殴りかかってきてたはずなのに。ええ、ここからの話がまさにそれよ。足をへし折ってやるって旅人の前で誓ったからね。それは勘弁してほしいな。歩けなくなると困る。勘弁？ふーん。じゃあどんなお仕置きがお望み？功績を持って罪を償うつもりだ。だから今回は許してくれないか。自分の責任を全力で果たすから。わかった。少しだけ時間をあげる。君のお仕置きは経過観察の結果次第よ。あら、旅人とパイモン、奇遇ね。やっ、ストラリー。ええ、子供の面倒を見るのはほんと大変。こいつの世話をするのも一苦労だからな。この間はお礼を言う機会がなかったな。旅人パイモン、遺跡で助けてくれてありがとう。あ、わかった。時間があったらまた会いましょう。オロルンに美味しいご飯をおごらせるから。うん、暇を見つけて絶対ごちそうしてもらう。
間制限調査。試してみる価値はあるな。やることがたくさんあると思うし、今のうちにしっかり体力を蓄えないとな。オーケー、八神様に会いに行こう。八神の声が聞こえたのはここで合ってる？どうやら本当に目覚めたのね。また眠りについてないといいんだけど。安心して、私はまだここにいるわ。弱り切った命にとって睡眠も体力を消耗することだから。休憩を邪魔して悪いね。さっきの場だと相談しにくいことがあって、実はあの旅人に米を作ってやりたいの。ただ彼女はナタ人じゃない。だから、八神の国には彼女に関する記録がなくて、米作りも行き詰まってる。なるほど。マービカは彼女のことをとても重要な人物だと思っているようね。あなたたちがここに来たのは、マービカの命令だけではないでしょう。あなたたちにとって、その旅人は特別な存在で、ここまでしてあげる価値のある人なんじゃないかしら。忌憚のない言葉を聞かせてちょうだい。ここには誰もいない。あなたたちは皆私の子で、ナタの子だから、一人一人の考えは同じように大事なの。うん、彼女は特別な存在。カチーナを助け、アビスの災いを食い止めるために駆け回ってくれた。ナタの恩人って言える。でも、ナタはまだその恩を返せてないんだよ。もしコメがなきゃ、彼女の命は危険にさらされる。彼女の命を守るためには、あなたの命を削らなければならないというのは知っているでしょう。もちろん。私も聞いたことある。米を作るには鍛造者の命を削らないといけないって。米を作ることの本質は想像にあるわ。八神の国に散らばった様々な概念を英雄の歌としてまとめるの。でも、それらの概念が八神の国に溶け込むには時間が必要。その間、鍛造者の命はまるで種を覆う川のように、その概念を守る存在となるわ。新しい概念が完全に溶け込み、種の新芽が芽吹けば、種皮も使命を果たし、だんだんと消えていく。ただでさえ容易なことではないわ。ましてや異教の者のために米を作るなんて。でも私に会いに来たということは、もう迷いはないってことよね。こうする価値があると思ったから。それにあとどれぐらいアビスを食い止められるか、この災いを乗り越えるためにどれだけの代償を払わなきゃいけないのかも未知数。だったらさ、何千何万の人の未来と引き換えにできるんなら、この命を削るのなんてどうってことない。命の終点に立ってこの瞬間を振り返っても悔いはないと思う。これがうちの使命で、バレカの名の意味だかんね。そう、どんなに小さな可能性であっても懸命に手を伸ばすのね。
それが成功を描く最後のかけらかもしれないから。シトラリン、あなたはどう？焦りと不安に駆られているのは見てはいけないものを見たからでしょう。そんなことまでわかるの？見てはいけないもの？マービカ様の計画は時間がかかるし、不確定要素が多すぎる。だからずっと不安だったの。名園の主には未来の暗示を除く儀式が伝わってる。ただそれを円陣様に使うのはタブーとされてきた。でもそのタブーを犯したんだ。それで何を見たの？死。今の計画の要はシュバラン家が死の姿勢から授かった力を6人の英雄が解放すること。あの方の力と引き換えるための代償なのだから、死の他にないのは言うまでもないわ。マービカはこのアビスとの戦いで死ぬの？ええ。そんな未来を見てしまった以上、指を加えて傍観するわけにはいかないでしょ。だから旅人、あるいは降臨者の力が必要なの。シトラリ、人は死ぬことも運命の一部のように思えるけど、実は死と運命の本質は違うのよ。これを忘れないで。運命は未来で起きることの予告だから、時間、場所、筋書きは決まっている。だけど死は一種のルール。死の姿勢の力を得られれば、マービカはアビスという難敵を乗り越えられるわ。でもその過程で死という代償を払わなければならない。死の姿勢は死ぬ時期や形こそ気にしないけど、死が確実に発生するよう仕向ける。もしかしたら死のタイミングは運命に左右されるかもしれない。あの旅人にできるのはそれぐらいでしょう。死のタイミングは変えられるけど、その結果は変えられないってこと？残念ながらその点に関してはどうしようもできないわ。私の領分を超えている。このことはマービカ様も知ってるのよね？ええ、とっくに知っているはずよ。それに全てを受け入れている。私は受け入れられない。マービカ様ってすごく強いでしょ。どんな壁だって乗り越えてきたし、絶対に諦めなかった。そんな円陣様があっさり死を受け入れるわけがない。旅人と円陣様はどことなく雰囲気が似てるの。だから賭けに出ようと思ってね。運命であれ死であれ、二人がいればきっと乗り越えられるはず。ええ、望みは薄いけど、それを見られるのを楽しみにしているわね。私に残された時間はもうほんのわずか。最後に人類が全てをかけて輝きを放つ瞬間に立ち会えるのは本当に光栄なことだわ。八神様、人類は君の貢献を忘れてない。アビスの問題を解決した後、必ず助ける方法を見つけるから。ありがとう、そう言ってくれて嬉しいわ。でもあなたたちには何もできないでしょう。これもまた事実よ。どれくらい長く生きられたら満足と言えるのでしょう。10年、100年、1000年、それとも1万年。いつかヤガムの国は消え、人類はまた共にアビスに立ち向かうことになるでしょう。
そして最終的にはその全てが消え去る。だから私にとってそれほど意味はない。もしも明日が世界の終わりだとしても、人類は懸命に今日を生きる。これがあんたとの違いだろうね。そうね。ええ、こういう時は本当に羨ましいわ。そして改めて自分の背負う使命の正しさを確認できる。私の創造者の目に狂いはなかったわ。これを受け取りなさい。私からのプレゼントよ。私の意志の一部であり、あの旅人がこの土地で経験することを記録できるわ。過去のことも未来のことも。これがあれば、あなたたちの望み通り彼女のためにコメンを作れる。そしてやがてナダの歴史に永遠に名を刻む英雄となるでしょう。礼を言うよ。弱ってるあんたにさらに負担をかけさせちゃったね。本当にありがとう。気にしないで。天の使いにとっては取るに足らないことよ。もうすぐ暗くなるわ。さあ帰りなさい。また外が騒がしくてよく眠れなかったぞ。外に出てみようぜ。あれ、シロネンにシトラリじゃないか。今日は随分と早起きだな。どうかしたのか。夕べ八神様に会いに行ったらこれをもらってさ。覚えてる？あんたたちの古名が作れない理由は、その経歴が八神の国に記録されてないからだって。それを解決するために八神様がこれを用意してくれたの。これを身につけてナタのいろんな場所を旅したり冒険したりすればいいの。そうすれば必要な記録もどんどん溜まっていくはずよ。本当か？オイラにも見せてくれ。不安定な媒質からできてて、映っているのは八神様の意志そのものなの。そこにあるのは八神様が君たちに見せたいものよ。映ってる内容を覚える必要はないよ。確認したくなったらバッグから取り出せばいいからね。うわぁ、すごく便利だな。しかも軽いし場所も取らなそうだぞ。こんなすごいものを持ってきてくれるなんてな。確かに、もしそういうのを払ったなら、ちょっと申し訳ないぞ。心配しないで大丈夫。昨日八神様の話をあんたらも聞いたっしょ。人間を助けることこそ自分の使命だって。ナタのために自分を犠牲にしてまで地脈を立て直そうとする存在が、こんなことで見返りを要求するわけないじゃん。そうよ。受け取ってちょうだい。じゃあ遠慮なくいただくぜ。あ、ここにいたんだ。アビスがまた襲撃してきて、すっごく大変な状況で、魔物が多いし、そこかしこから湧いてくるみたい。手を貸してくれる人が必要なの。早すぎない？前回の襲撃からそんな経ってないのに。のんびり話してる暇はなさそうだぞ。早く行こうぜ。